You're listening to Shibuya Cross FM. はい、みなさんこんにちは。9月19日木曜日16時を過ぎました。エンタメジャックイン渋谷スタートしていきます。藤巻優希です。はい、ともみです。そして本日お二方、素敵なゲストの方お招きしております。まず一人目ですね、サックス奏者の中園亜美さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてお笑い芸人のバイ高博さんです。よろしくお願いします。はい、どうもポケモン大好きのバイ高博です。お願いします。スイッチがやっぱ芸人さん。何を驚いてらっしゃるんですか。すごい、やっぱね、そういうことだよ。尊敬します。いや楽屋じゃ静かそう、言わないでください。人見知りなんだなと思って、人見知りですよ、本当。そしたら今、はい、どうもやっぱね、そう言われちょっと恥ずかしいですから恥ずかしいですから、やっぱり。いや、芸人さんだなと思って、まあ、本日はちょっとね、はい、合コンスタイルという形で、いやいいですね、ありがたいですね。これさ、気づかなかったでしょ。気づかなかったですね。社長さんに、あれこの感じちょっとあれだね、合コンみたいだねって言われて、お見合いみたいな感じだねって言って、いやちょっとお恥ずかしながらねやっていきます。ああ、じゃないです。よろしくお願いしますということで、さあ今日は何の日のコーナーなんですが、本日、9月19日はですね、クイックルの日、はい、お掃除のクイックルワイパーみたいな、うん、クイックルの日ということで、いつでも誰でも手軽にお掃除ができる。クイックルを使って家族みんなで住まいをきれいにということらしいですね。はい、そこでお三方、はい、お掃除好きですか、というか、まあ面倒くさいですよね、でもきれい好きですか。自分はどうですか。きれい好き。きれいが好きなんですけど、掃除が下手なタイプ。でも苦手。苦手ですね。ちょっと面倒くさい、なんか上手にできない。まあまあね。バイさんどうですか。綺麗にはしたいんですよ。ゴミとか取るんですけど、うん、ただいるものが散らかっちゃってて、いるもの、例えばなんか本とか買うじゃないですか。そしたらもう、あ、まだ読むしなと思って本って置いちゃって、それがどんどん積もりに積もって、なんか半年後に大掃除するみたいな。あ、大掃除して押し入れに押し込むっていう。そうなりますよね。なっちゃうんですよね。こだわりのここは。ちょっとね、自分はズボラだけどここだけはっていうなんかこだわりあったりします。ここだけは必ず綺麗にするとか、あのベッド周りとか、お手洗いとか、なんかあります。でも寝る前に、うん、お手洗いの おトイレ掃除してから寝るっていうのはもう日課で、絶対それしないと寝れない。あ、どんなに疲れてても、ね、疲れてもです。ライブ終わってもう今日はバターンって、うん、バタンキューしたいなって時でも、本当寝る前の歯磨きくらいのレベルでやります。それだけは毎日。なんかそれ言っただけでなんかいいね、なんで？なんで、男はなんかいいすごい。そうなんですか、うん、そうなんだ。いいなって感じしますよ。トミさんは？結構するんですけど、めっちゃ綺麗好きそう、もうなんか潔癖ぐらい綺麗好きそう、いや、潔癖まではないけど、でもそれこそクイックルワイパー、はい、もう毎日髪の毛乾かしたら髪長いんで結構落ちちゃうんですよ、うん、髪の毛が、うん、なんでその毎回毎日絶対クイックルワイパーお部屋中全部しますし、うんうん、あと水回りは洗顔とかしたらやっぱり水ちょっとついちゃうから、うん、そこ絶対に拭くようにしてるのと、うん、朝、私は朝なんですけど、うん、朝トイレを掃除する、掃除するっていう風にしてます。なんかちょっと怖いぐらい綺麗好きそうな感じしません？そんなことないです。ちょっといや、めっちゃいいじゃないですか、綺麗好き。あれ？あれ？なんで？来週ですよ、来週。いつも来ていただいてる、名前言っていただいてるんですよね。
神どころの加賀谷さん。あー、今日はそこで、あ、撮影だ。あ、そこであるんですね。あ、いやちょっとありがとうございます。ちょっといろいろありますけど、ありがとうございます。外でトラブってます。あ、すごい。来週よろしくお願いします。はい、いや、素敵な、今日はいいね。ねえ、まあ、だってさ、これイレギュラーで言うけど、イレギュラーでもないけど、さっきさ、はい、まあ、名前は言えないけど、はい、あのね、国会議員の方来てたのね、この、あの、うん、建物の上に、うんうんうん、ものすごい SP さん。すごかったですね、楽しかった。ちょっと、怖いぐらい、ごっつい人たちがいましたけども、ね、渋谷ですね、はい。で、あれですよね、あの、あんまり、あんまりそうですね、ただあの、水回りっていうか、あの、台所のシンクだけは絶対きれいですよ。おー、めっちゃ、あの、洗い物とかするじゃないですか、はい、その時も絶対に三角コーナーを経由して、うん、そっからあの熱湯で、こう、なんていうか、シンクを、うん、なんか油がぬめんないようにして、うん、あ、わかる、うん、そっからまた、その、なんですか、排水口、はい、のとこも、あの、網もこう取って、うん、で拭いて、そこだけは絶対綺麗にしますね。あれ、うん、すごいですね。めっちゃ、いや、ただそこ以外本当ズボラです。いや、すごい。それ僕、いや、僕は何もやんないです。あ、本当ですか。意外です。めっちゃ綺麗にできそう。何も、逆にもう何も掃除ってしたことない。嘘、え、誰がしてる、誰がしてる、なんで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 掃除なんてしたことない、一回も。それは嘘。なんで、なんで。いや、掃除を掃除と思ってないんですか。あ、嘘の顔だ。日常掃除ってね、何ですか。何やんない。ロボットがやるとかですか。AI、ロボットでやらせてるとか。あの、飯使い、なんつうの、ハウス、はいはいはい、あ、ね、なんか、あの、言葉怖いからやめよう。お手伝いさん的な。お手伝いさん。さすが、さすがですね。いるわけないでしょ。どうということで始めていきましょう、はい、エンタメジャックイン渋谷。この番組は新車最安値の更新中 100% 新車館と宮古島レンタカー宮レンさんの提供でお送りいたします。ということで、さあ早速お二人の深掘りコーナーをやっていきたいと思いますが、はいはい、まあ、このコーナーはですね、まあ、幼少期の頃からお二人ゲストの方をたどってより魅力を引き出していこうというコーナーなんですけども、準備よろ、心の準備はよろしいでしょうか。大丈夫です。はい、それではじゃあお二人に、どんな小学生でした、その明るかったとか、ちょっとどっちかというと休み時間は教室にいたみたいな、どちらのタイプでした。あの、運動とかそんなやんないんですけど、うん、元気いっぱいで、まあ、この本当に今のままです。明るいですよね、笑顔が素敵で、あの、エンタメをとにかく何かやりたいと思ってたので、学級クラスにみんなにミュージカルさせたりとか、グループ組んでダンスしたり踊ったりみたいなずっとやってました。そう、常になんかこう、何か発表するやつを仲間集めて、幼稚園の頃からずっとやってました、まあ、今サックスってね、楽器になったんですけど、それまでもずっと何か珍しい、ニュース番組作ったりとか、なんかその、なんかやってる、イベント企画みたいな、集めて、なんかやろうって、でもなんか想像つく、本当ですか、本当に、嬉しい、エンターテイナーな感じがします。このまんまでした。明るくて素晴らしい、元気いっぱい。バイさんどうですか。僕もそうですね、あの、は、なんですか、あの、お楽しみ会とかあるじゃないですか、うん、そこではやっぱなんか、劇、うん、とか、あとコントとかをやってました、小学校。あと、まあ、でも基本外は、あの、中間休みって長い休みがあったんですけど、はい、その時は外で遊ぶ。ドッジボール行くぞーって言った、はい、ボール持って走って、ドッジボールめっちゃやってましたね。いや、ドッジボールやる、あの、小学生やるんですよね。でも懐かしい、めっちゃやるの、ドッジボール。でも走っていかないと陣地ないから、そう、いろんなクラスがいるから、ちょっと取り合いになる、いい場所をできるだけ取るんですよ。懐かしい。そんなことあります。我々のとこちょうどくぼみがあって、あの、一番いいくぼみがあるんですよ、一箇所だけ。ちょうどいい、あの、広さのね、広さの、うん、そこでドッジボールするっていうのが日常でしたね。ちなみに、ともみさんどうでしたっけ。私は、あの、可愛くて女の子っぽい、うん、小学生、うん、でしたけど、でも私も結構活発なところもありました。嘘嘘、日焼けしないようにしてたじゃない。日焼け止めよりは、日焼け止めもめっちゃ塗って、日傘もさして学校行ってました。すごく、小学生ですよ。小学生かわいすぎ
無理でしょ。想像つきますよ、ね、想像はつくけどいなかったタイプ。いなかったタイプ。いなかったタイプ。もうマドンナじゃない。ドッジボールなんてやんなかったでしょ。ドッジボールはやらないです。というか、あの運動神経めちゃくちゃ悪くて。あ、そう。かわいい。じゃあもうそうであってほしい。男子ってやばんって思ってたでしょ。そうね、そうね、大変さ。歌わない一人ちょっと男子みたいな。さあ、じゃあ続いてじゃあ中学生いきましょうか、うん、中学生はどんな中学生でした、お二人。中学生は卓球に打ち込んでまして、一応部長だったんですよ。はい、あで、絶対に1回戦だけは突破するっていうキャラでした。うーん、キャラキャラとか、まあ、存在でした。存在でした。県なんとか大会みたいな、いや、もう本当市の大会で絶対に1回戦は突破するっていう、もうつまり半分よりは多分強いだろうっていう。中の上はよりはキープすると。なんで卓球？いや、なんか卓球なんかなんだっけな、あいつこれ番組名とか言っていいんですか？はい。NHK で天才テレビ君って今もやってるんですけど、はいはい、それがそれ見てて、そこで卓球特集かなんかあって、ちょっとやりたいなって思って、で中学し小学校は野球やってたんですけど、で中学になると同時に卓球部に入って。うん、で、まあ、そんなにね、オラオラ系じゃなかったんで、部長に祭り上げられまして、はい、なりたくてなったわけじゃないんですけど、部長バイクでいいんじゃないみたいな、そんな感じで、練習も来てる、サボらない、真面目で、まあ、そこそこ、まあ、中の上、中の中の上だから、そうなんです。成績も高くはないけど安定はしている、すごいです。ちょうどいいじゃないかっていうので、じゃあ部長でって言われて。でも嬉しかったんじゃないですか。いや、嬉しくないですよ。その時も、もう卓球部なんですけど、もう部員がね、暴れ馬みたいな、はい、卓球部の部活中に隣のところ行ってバスケットボールはするわ、ピンポン玉を使って野球を始めるわっていう、まあ、めちゃめちゃいいやつらでね、もう卒業しても付き合いはあるんですけど、ちょっとあれやんちゃしたいですもんね。その時そうなんですか、まあ、ヤンキーということじゃないんですけど、うん、なんか高校時代の友人曰く、卓球部は銀河系軍団っていうくらい面白かったってあれで。あ、そう。そんなはちゃめちゃな連中、なんか稲中卓球部ってわかります？あ、まあ、そこまではいかないですけど、なんか稲中卓球部もどきぐらいのことをやってたみたいな。ありましたね。なんかどうでした、中野さん。私も吹奏楽部の部長だったんで、うん、部長同士だと今思って。あ、じゃあその、はい、その小から中に行くぐらいから。そうです、中学校入った時にサックス始め、吹奏楽入ってサックススタートしたんで、私も中学時代はもうほとんど音楽室にいて、休み時間も昼休みも朝も夕方もちっちゃい休み時間も全部楽器を吹いてました。すごい。のめり込んで、で部長なんて。選んだきっかけは、サックスを選んだきっかけは、本当選んで、なんだろう、希望の楽器になれなくて、なれなくて、もうじゃあサックスみたいな。あ、そうだった。そうなんですよ、本当は別にやりたかったわけじゃない。聞いてもいい。あ、もちろんです。トロンボーンっていうこう、伸ばし、縮みの楽器か、はい、トランペットっていう、まあ、金管楽器って言われる花形なんですけど、うん、そっちやりたくて、うん、慣れないから。え、そう、慣れないってのは、じゃんけん負けたり、あとは最初じゃんけんとか、そうなんですよ。あとはやってた子がいたら経験者が先に、ってなって、だんだんなんかできなくなって、なんか目立たない楽器になりそうになったから、もうサクサって言って無理やりやりました。最初はうまくいくんすか、どうなんすか。意外とさーっと吹きわーって吹き出して。私才能ありますよね。才能ってか、サックスってすごく歴史の短い楽器で、うん、こう人々が吹きやすいように作った楽器なんですよ。なので、他のトランペットとかトロンボンよりも簡単にみんな始められる楽器なので、それが多分もともとはなんかいけるかもみたいな勘違いからのスタートなんですけど、まあ、そこから、はい、ずっとやって。じゃあもう音楽に捧げた中学っていう感じなんだね。はい、はい、本当に。ともみさん何してましたっけ、中学。私もう実は卓球部仲間だ。で、部長でした。すごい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 、これはすごい。あれこれ実は言っていいですか。はい、これ中学ですよね。僕バスケットボール部の部長だった。すごい、部長会議じゃないです、部長会議。すごいすごいすごい、ぽい。僕はそう、しかもちょっと似てて、キャプテンっていうのいいんですよ。
キャプテンと部長って違うんですよ。違うんですか、はい、そうなんですか。キャプテンはもうめっちゃうまい人、あのまあテントリアみたいな人がキャプテン、うん、試合のねリードする人、部長ってちょっと雑用を、まあ、そうなんですよ ね、 すよね、部長でした。すごい、全員部長、みんなの天候とかしっかりしてる人が、しっかり者ね、すごい部長より、すごいすごい、いやキャリア組の集まりですよ、これは。いや素晴らしいのが集まりました。すごい、いやいいですね。さあじゃあ高校ぐらい行きましょうか、はい、高校生、高校生も、うん、あの地元離れて、うん、一応そのすごい中学校で頑張ったんで、あの違う県の高校から引き抜いてもらって寮に入って、もうまた音楽漬けの音楽で、あ、そうです、そうです、やば、そうなんですよ、ずっとそうやって音楽捧げてます。音楽で、あ、そうです、その推薦、あります、推薦あります、野球とかと一緒ですね。でも全国大会とかに行ったところの、まあ部長とか、まあ、声がかかりに来るんですよ。で、私立がそうやって集めるんですよ。かっこいい、初めて知った。あ、本当ですか。音楽もあるんだ。 あります、あります。いや、あのスポーツ部と一緒なので。でもさ、ちょっとさ、やっぱあの中学、あのまだ早いじゃん、15歳とかじゃん。あ、そうです、15歳とか。なんか怖いとかなかった？あ、全然全然、もう行くって。うわまだ行きたかった、まあこれで代々あの先輩たちもこう引き抜かれてってたので、私もそこ目指すの。私ももう必ず地元離れるって気持ちで寮生活入って、もう朝から夜まで、9時まで、夜9時までずっと学校空いてるんで練習。親御さんでも、はい、その寂しいとかなかったんですか？あ、でも全然応援スタイルなんで、好きなことやりなーみたいな。素敵ー、素敵ー、ね、めっちゃ素敵ー、もう感謝ですね。いい、素晴らしい。どうでもやっぱ、うん、挫折じゃないけど、はいはいはい、やっぱそういうのなかったですか？大変だなとか、ちょっとうーんっていうのは。あー、高校時代はもう進学する、大学どうするって時に、うん、音楽やめようかなみたいな一瞬は思ったことはありましたね。本当にやるのかなみたいな、これみたいな時期は一瞬ありましたけど、ほとんどないですね。もう行くぞと。楽しかったんだと思います、音楽が。いいな、素晴らしい、すごい、すごい、素晴らしい。本当ですか、なかなかいらっしゃらないですね。俺もそう言おう、ね、あれはそうやね、引き抜かれたみたいな。あ、そうそうそう、引き抜かれたことないけど、ね、バイさんどうですか？まあ、ちょっとここで、あの芸事方面に行くんですけど、演劇部に入ったんですよ、中学の時には。あのなんか役者か芸人になりたいみたいな、まあ、ちょっと夢があって、でそんで、僕行った高校、なんかお笑い部なんてもう高校ないんですよ、僕らの時代、うん、今はあるかもしれないですけど、なんかまあでも大学とか結構あるじゃないですか、うん、でも高校にはやっぱり演劇部ぐらいしかなくて、うん、で一応じゃあ、まあちょっと強いとこ行きたいなって思って、うん、全国準優勝の、まあ、県立高校だったんですけど、がたまたま近くにあったんで、うん、行ったんですよ、そしたら僕が入る頃に、あのそのすごかった顧問の先生がいなくなって、その後にすっかり弱体化した演劇部が残って、その何、弱体化ってどういうことですか？演劇で、その顧問の先生がいないと、その顧問の先生目当てで、あの演劇したい人ってその学校に行ったりするんですよ。あ、だから演出家とか有名演出家とかやりたいみたいな。それで、行ったら、もう当時は多分最盛期には多分40人ぐらいいたらしいんですけど、僕行った頃にはもう先輩2人しかいなくて、2年の先輩が、はい、で3年はあのなんか演劇部で特殊で、2年の秋大会で引退するか、3年の春大までで引退みたいな、ほとんどの人が2年の秋で引退を選択したんですよ、うん、で、まあ、たまに手伝いにくらいの存在になってて、うん、で何も分からないまんまなんか演劇部に入って、うん、で、まあね、困ったことヤンキー高校だったんですよ。なるほど、まあ、怖っと思って、で、あのその時に、はい、やべえなと思って、はい、入学式に、まあ、ちょっとね、あの学ランだったんですけど、上のボタンまできっちり留めていって、うん、でそしたら隣の席にもう短ランっていうんですか、短いやつで、本気のやつで、ボンタンっていうの太いで、赤シャツ、なんかもうビーバップハイスクールしか見たことないよね、はい、友達がいたんですよ、はい、まあ、そいついいやつなんですけど、結局で、おいよろしくなって言って、おいよろしくってなって、で
やばい俺このままじゃやられると思って、うんうん、あの入学式終わった瞬間にそっと第一ボタン外したんです。決意の、決意の、ちょっとちょっとちょっとは生きんないと隙を見せてはいかんと思って。俺もやるぞと。やるぞと。全然叶わなかったですけど。叶わなかった。全然叶わなかった。演劇部って特殊な 部活じゃないですか。何やってんだみたいなことを面白おかしく紹介するうちにクラスにまあ溶け込めて、まあだからまあ楽しい高校生活でしたね。人生で一番楽しかったですね。すげえ。なんかいい。珍しい。人生で楽しかったですね。高校は。ね、あのコンクールみたいなあります、あります、あります。ですよね。もうそれに向けてずっとやっぱそれに向けて練習ってことですね。そうですね。大体は。なんつうの、オーケストラ吹奏楽部、いっぱい人がいて。個人練習もあるけど、みんなでも練習しなきゃいけない。みんなで練習して、で、じゃあ音楽家だったんで、その後はみんな音楽の大学に進学する、今度は個人の練習をしなきゃいけないので、部活の練習と自分の楽器の練習とっていうのがもう一日中やるので、ほとんどあと音楽の授業ですしね、音楽の理論の勉強もするんです。音楽に特化したくて、そうです、高校。なるほど。なんかでもさ、ちょっと、これき、ね、言いづらかったらいいですよ。それ違うよみたいな先輩いなかったですか？あ、全然、私とかもそっちそれ違うよそっち側だ、ダメダメダメずれてんだよってあ、そんなもうそのやり合いです、ね、やる気よ、帰れよみたいないや、そこまでのあのなんかヤンキーの学校の人はいなかったざけんなよみたいな、でも不良は多い学校ではあったんで、あの本当に音楽家だけ真面目だったんで怖かったですけど、音楽家はそういうなんかのやからみたいな、でも、そっちがどんな感じで叱られたことあります？違うみたいな、もうちょっと練習してみたいな、もうすごい悟られるみたいな、合ってないよみたいな、練習してますよ、言い返す、言い返してます、いやいや、もう先輩が絶対でやるので上下はね、厳しいですからね、え、なんなのみたいな、いや、もうだってあの先輩が座る椅子が破けてるのを選んだらそれだけで怒られる学校だった。何それ、破けたこう変な椅子が1年生が座る、で先輩には空いてないのをやるんだけど3年生分全員分はないから、1年生が走って取りに行って自分のパートので空いてたらもう先輩機嫌悪いみたいな、やばい、厳しい、厳しい、もちろん意外にあるんだよ、あります、あります、あります、もうそういう厳しい社会で、でもある意味鍛えられたね、めちゃめちゃ鍛えられました、もう全然ちょっとやそっともあるじゃん、はいはい、本当に本当に、え、その逆に、なんだ、演劇部っていうのはそういう上下関係厳しかった、上下関係はなかったんですけど、もうあの多分吹奏楽もそうだと思うんですけど、あの文化部って名ばかりでもう運動部だったんですよ、なんかもうまずあの放課後、うちの学校の運動公園があったんですけど、はい、まずそこを5キロ走るんです、なぜ、あの体力、あの舞台中に肺活量とか、肺活量とか、あとあの、まあ、1時間な、あの高校は公園が1時間だったんで、それで体力をつけるようにまず5キロ走る、確かに、でその後あの生、そのさっきも言ったじゃない、ヤンキー高校 で、はい、その生徒全員が通る昇降口の前で謎の踊りを踊らされる、どうなんですか、なんか三神楽っていう、まあ、なんか日本舞踊じゃないですけど、なんか日本の舞踊とか、あとはまああのなんかなんだっけな、まあ、洋楽系のダンスとか踊らされて、でその後柔軟体操と筋トレをして、やっと演技の練習ができると思ったら30分で下校ですって言われてうわ最初の頃は、そうですよね、でもよくやめなかったっすね、いやそうです、もう本当、あでもここでやめたらなんかちょっと悔しいなっていう、あこれ部長キス出ましたね、あ確かに負けないと、しかも僕らの代 もう5、6人しかいなかったんですよ、もうやめられるわけですよ、もう先輩2人で、確かに我々が5、6人しかいないんですよ、もうなんかやめた瞬間どんな後ろ指刺されるか分かんない、まあね、いやでも続けたんですよね、あと3年までやりました、3年の春まで、すごい、すごい、すごい、めちゃくちゃすごいです、はい、コンクールとか なんか回で出るんですか、そのやっぱりまたスポーツみたいに市、県で、あと、まあ、うちでは関東、全国みたいな流れだったんですけど、演劇の、いやそうなんですよ、それがわけわかんなくて、あの、まあ、これもすごい悪口になっちゃうんですけど高校生らしい演劇をしないとダメだみたいな審査員なんですよ、大人っぽすぎてもダメってことですか、大人っぽすぎるみたいな、何かをこう意味のない劇をするならみたいな、なんかなるほど、幼稚なことはやるなみたいな、すごいふざけた劇をしたらなんか生徒間投票と
と審査員投票があるんですけど、はい、生徒間投票で1位を取ったんですよ。すごい。で、おっしゃ、剣だって思ったら、うん、審査員の力が絶対なんで、いや、ここでーすっていうふうに。で、僕ら1回、地方で落とされ、市で落とされて。そんなのちょっとね、はい、納得が。そえ同年代の意見を取るべきなんじゃないですかっていう。しかもでもさ、7人で演技しないといけないんですよ。すごいですね。しかも、あのセットも照明もやるんです。だからそうですよね。あの、まあ、照明と音響以外はやっぱ役者兼任できるんで、最大で 4,5 人しかあの演者に使えないんですよ。なるほど。で、小道具とかも自分で作るから、あの早朝練習だっていう建前で早朝に学校に乗り込んで、あのノコギリをギコギコして立て込みやって立て込みやってい や, いや、でも、あの舞台ってそんなもんですよ ね, んなもんすね。舞台ってそんなもん。めちゃくちゃ大変です、ね。まあ、大変ですよ。はい。いや、いいですね。でも楽しかったですけどね。さあ、続いて、そこからどうなっていきますよ、お二人は。その、高校行って、はい、で、私はあの横浜の音大のジャズ科に2年通って、その後にアメリカに。まあ、編入してアメリカ、それがまあずっと目標で中学校からやってたんで、アメリカ行くぞみたいな。ねえ、どんな？言いたい。なんで？アメリカ、どうぞ。出て行って。アメリカ行ってたんすよ。え、言いたいですよね。なるほど。音楽2年やって。本当に？かっこよすぎます。そうです、そうです。アメリカに行くためにはずっと音楽の勉強して。やっぱり、アメリカの方がすごいな。まあ、私がやりたかったのはジャズって、まあ、アメリカの音楽だったんで、まあちょっとアメリカ目標にしてましたね。違います。全然違いますね。もう全然違いましたね。何が違うの？え、もう文化がまず食べるもの、歩いてる人、存在してる人たち、もうすべてね、生活から全部違ったんで、そっからあ、もうなんか喋ってるだけでみんな音楽してるみたいと思いました。リズムが違うし、英語リズムとかが、ね、違ってみんななんか音楽してるみたいな。うわー、いいなー。それやっぱすごいの？そのすごい やるのもすごかった。すごい、まあ、大学を選んで受験したので、まあ、本当に世界のもう本当あらゆるすごいプレイヤーたちが集まって、もう切磋琢磨っていう。ホームシックなかったですか？アメリカ行った時はどうかな。もうね、高校から出たんで、うん、割と日本帰りたいっていうのもそんなになかったんじゃないですか、ね、もう覚えてない。ちなみに英語喋れるんですか？あ、でも、まあ、5年ちょっと住んでたんで。わあ、5年。一応その、まあ、下手くそではありながらも、まあ、ちょっと忘れてますけどね。これも言いたい、ね、5年住んでたんですよ、5年ちょっと住んでた。まあ、だから 日常会話ぐらいだな。オッケーオッケーオッケーって言ってるのは怪しいよね、もうオッケーボディーランゲージに頼ったらもうダメなの。確かに。そうです。素晴らしい。全然いいな。素敵。怖くないんだ、なんかこう飛び出すことに。全然怖くないですね。なんかあとはまあ若かったんで、20歳でアメリカ行ったし、なんか今行けって言われると結構アメリカかって感じはするんで、まあ、何も知らないっていうすごいいいな。もう行け。え、ちなみにアメリカ どうの？ボストンの学校行って、その後ニューヨーク引っ越して、うわ、まあ、ジャズって東海岸の音楽、ま、のタイプのジャズを学びたかったので。ニューヨーク。そうです。くっそー。行ってみたいんですよ。今から今から。いいなー。いいなー。いいなー。そうなんですよ。バイさんどうですか？僕はですね。そう、だからそっから演劇やってました。はいはい、専門、映画の専門学校に行きまして。すごい。でもちょっとそこで挫折して中退しちゃうんですよ、なんか。で、そっからまあフリーで芸人を始めたんですけど、あの2年くらいでそれも挫折して1回あの働くんですよ、うん、で、まあ、ブラック企業だったんで、あの、まあ、そこから3、4年くらいはあの契約書に働いて、で、ね、21時間ぶっ続けで働かされまして、え、休憩なく21時間、まあ、ちょっと企業名は伏せますけど、やめましょう、やめましょう。21時間ぶっ続けで働いて、でちょっともうこれここにいたら俺ちょっともうやばいことになるなと思って、うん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 、じゃあちょっと好きなことをしようと思って、うんうん、またその時にあの前の前の相方からちょっと
お笑いやろうぜみたいなこと誘われて、前の相方ってどういう、コンビは何個も前の前の、はい、やってたんですけど、で、その誘いに乗って実家を出たんですよ。ほう、一緒に住んでちょっとネタ作ろうぜって、はい、で、そっから、1年後に解散しまして、そっから一人暮らしになりましていろいろありますね。いろいろちょっとあるな。で、まあ、そっからコンビを2個やって今に至るっていうような感じですね。あ、キンキンで解散したのっていつ？去年の5月です。去年の5月。1年前、4ヶ月前ですね。結構やり合ったんですか？まあちょっとね、もう遅刻癖が多くてですね。お相手の方、はい、で、その日ライブに来ないで、来ないっていうか連絡がなくて、うん、で何時にするかっていうのを前日に送って、うん、でそしたら俺が家を出た後に遅れるって来たんですよ、うん、でただ、うん、その日の夜ですよね、うん、送ってから今日までの夜、うん、プロ野球の結果について文句を言ってるツイートがあったんですよ、うん、お前携帯見てんじゃないかっていうので、うんうん、お前どうなってんだって言ったら、うん、じゃあちょっと今日は行きませんってなんか逆ギレしてきたんで、じゃあもうダメだねっ、やる気がとかあったのかな、うん、 その時のモチベーションとか、まあまあまあ、そうですね。いやー、そう、なんかコンビはコンビで大変、うん、個人とはまた違うさ、うん、関わりとか関係性もあるから大変ですよね、うんうん、そうですね。いやでも解散してからネタの威力は絶対落ちましたけどね、やっぱり。そう、全然もうコンビの方が受けてましたし。あ、そうなんだ。最近やっと受けるぐらいになってきて、うん、ピンって難しいなってのを今顔から出てましたよ、にじみでした。大変だった。大変だった。もうピン芸人ってすごいなって、もう尊敬の話しかない、本当に。そう、大変ですよね。そんなバイさん、実はね、うん、ポケモン大好き、はい、あ、まあ、はいはい、ということで一応、はい、ちょっと、はい、僕ら3人、はい、どんなポケモンっぽいですかみたいなの、はい、いろいろあるじゃないですか、はい、モンスター、はい、ちょっと聞いてもいいですか？聞きたい、やだ、はいはい、藤巻さんは、はい、もうグレインアルマっていう最近出たポケモンね、じゃかっこいいやつ。いや、かっこいいんですよ。かっこよさそう、やっぱ。やっぱり、ね、目が似てるなっていう。いや、目飛び出てんじゃないですか、それ。飛び出てないです、飛び出てないです。イケメンの。で、アミさんが、はい、でもやっぱ描いてるんで、イメージがもうプリンって言われちゃったんで。プリンね、ここに可愛いから。そう、言われたことがあって。うん、プリンちゃん。上手。本当ですか？可愛い、上手。プリンちゃん、プリンちゃん、ありがとうございます。で、トウミさんは、はい、アマージョっていうポケモンに似てるなっていう。わかんない。アマージョ、ちょっとじゃあ後で、画像出してみましょうか。後で、うん、ちょっとじゃあ一曲ここで、はい、中園さんの、はい、曲ね、あ、聞きたいですか？はい、ありがとうございます。曲紹介お願いします。はい、4月に、サードアルバム出したんですけれども、それのタイトル曲になっている、はい、オンアンドオンという曲です。はい、
か、ありがとうございます。素敵な、僕ちょっと今涙こらえるの必死でした。出てました。はい。ちょっとここでね、はい、宣伝、はい、中園さん、はい、10月2日に、まあ私日本で活動始めて10周年なんですけど、はい、今年でサードアルバム出させていただいて、まあ、ツアーを春にやったののアンコール公演ということで、はい、追加公演の丸の内コットンクラブで、はい、私名義でやるのは初めてなんですけど、うん、まあ、ブルーノート東京ともう系列の本当に優勝正しき、うん、いいすごい会場でやらせていただきますので、はい、ぜひとも、はい、こちらですね。はい、あ、いやいいですね、お越しいただきたいと思っております。ちょっともうなんかアーティストの感じですよ。うん、あ、そうなんですけど。そうですよ、もう本当に。写真の感じが、はい、アーティストです。私っても入ってます。入ってます。素敵ですね。素敵。ありがとうございます。いや、まあ、ぜひ皆さんね、はい、興味ある方行っていただけたら、ぜひぜひいらしてください。さあ、続いてはトミーさんのコーナー。はい、ありがとうございます。はい、行きましょう。では今日のともみビューティー&ヘルスのコーナー。はい、はい、今日はともみ的おすすめの美容内服薬をご紹介したいと思います。美容内服薬、そう、はい、美容内服っていうのは、まあ、お肌のトラブルだったりお肌の改善や予防のために飲む内服薬になってます。で、なんか私最近40代以上ですごいお肌が綺麗だったりなんか若く見えるなっていう方にいろいろ何してるのって聞くようにしてるんですよ、毎回。で、そういった方がダントツで答えていただいたのがその美容内服薬を飲んでるってことだったので、ちょっと私も最近飲み始めるようになったんですね。で、結構まあ、初めに前置きしておくとお薬なのでお医者さんのその処方っていうのが必須になってて、はい、人によっては副作用もあるのでもちろん取り入れる際はちゃんとお医者様とご相談していただければと思うんですけど、うん、私的おすすめの内服薬をご紹介したいと思います。皮膚科でもらえるのかな。そうですね、皮膚科だったり、うん、今でも結構オンライン診療っていうのも流行ってて、電話で結構30分ぐらいカウンセリングして自分に合ったものを処方してもらうっていうのもできるようになってます。その方が結構ね、お得に買えたりするかな。お値段もね、そう、うん、ただ自由診療だから、まあ、ちょっと普通のよりは高くはなってるんですけど、でも月ね1万円とかでも全然たくさんいろんな種類飲めます。気になる、教えてください。じゃあちょっと画面に掲示していただきながらお伝えしたいと思います、はい、まず美白ハリの内服薬、これシナールって言います、うん、主成分がビタミン C とビタミン B5 でビタミン複合剤になってます。結構これ知ってる方多いんじゃないかなって思うんですけど。私も飲んでます。で、はい、やっぱりこれは飲んでます、はい、ビタミン C、 メモっとこう、うん、シナール、シナールめっちゃ有名ですよね。ですよね、一番本当に美容内服薬の中でも飲んでる方が多くて、うん、定番のものかなっていうところで、うんうん、シナール、はい、メラニンの色素生成を抑えてさらにコラーゲンを生成してくれるので、うん、お肌の内側からもふっくりなったりシミとか気になる時にも効果的です、うん、はい。あとはなんかもう美容目的じゃなくて処方されたことある方もいるかなと思うんですけど、私の弟結構ニキビとか気になってて病院行ったりする時もあるんですけど、その時に必ずシナールもビタミン剤なのでお肌にいいっていうところで処方されます。はい、シナールね、シナールです。続いてシミカンパンに効果的な内服薬で、まずトラネキサム酸で、うん、あ、なんか聞いたことあるな。ですよね、これは結構、うん、トランサミンっていう成分が入ってるんですけど、シミだったり肝斑の改善による美白効果が期待できます、うん、で、肝斑っていうのはシミの一種ではあるんですけど、頬のあたりにちょっとぼやっとした感じでいくつかできてくる、30代ぐらいからできてくるものになります、うん、でトラネキサム酸が実は肝斑には第一優先で処方されるっていうか、おすすめされるんですよ。美容クリニックとか行ってもなんか肝斑ってシミ、うん、普通のシミはレーザーとかで取ること多いと思うんですけど、肝斑は本当薄いからそういうレーザーで取りきれなくて、こういう薬の方が効果的っていうところでおすすめになってます、はい、これね、ワードは聞いたことある。なんかトラネキサム酸、ね、なんとなくトラネキサム酸ってことじゃない、トラネキサム酸、トラネキサム酸、でも
なんか風邪の時とかも多分あの処方されたことあるのかもしれないです。あの結構炎症だったり痛みや腫れを抑える効果もあって、うんうん、そういう時にもしかしたら、はい、飲んだことあるかもしれないですね。うん、続いてもう一個シミカンパンにおすすめのハイチオール。あ、これも聞いたことある。これはもうさ、あります。ハイチオール。これはもう。あの成分 L システインっていうアミノ酸になってます。はい、これはお肌のターンオーバーを促してお肌の代謝を促してくれる正常化するものになります。でメラニン正常に排出することやシミそばかすに効果的になってます。あとはニキビだったり肌荒れにも効果的な薬にはなってるのでいろんな面であの処方されます。で結構市販薬でもハイチオールシーとかね、ね、っていうので、うん、使えてるので、ね、うん、俺も飲んでる。え、本当ですか？ハイチオールシーってない？あ、ハイチオールシー、よく CM やってるんですね。ありますよ、あります。飲んでる。おー、じゃあ、うん、美肌。なんだかわかんない。なんだか。でもね、本当お肌白かったり、お肌綺麗ですもんね。いや、そう。藤巻さん、今年焼いちゃったの。ちょっとね、前よりは焼けたけど、でも。そうなんだ。はい。濃くなっちゃったり。え、これでもさ、覚えてるの？これハイチオールはこれでとか。うん、あ、でも私はでも飲むとき覚えました。その時に覚えた。もともと知らなかったですけど。いや、やっぱそうなんだよな。うん。でもなんかそれ思った方が効果出そうじゃないですか。確かに。今説明聞いて、うん、これはこれで聞いてんだぞ、みたいな。これで毎日飲まなきゃいけないの？あ、毎日です。毎日。まあ一錠の場合もあれ朝晩。うんうん。朝晩飲む。シナールとか結構本当はまあ朝晩なんですけど、途中で飲んでもビタミンって結構、うん、いいですね、あの時間切らさない方がいいって言うんで。うん、あ、って言う、言う、確かに。はい、そう、なので分けて飲むのがやっぱりね、うん、いいですね。そう、なんか大変だな。大変。でもこういうことやった方がいいんだよね。そうなんだよね。本当言われる。はい、次は、はい、肌トラブルにおすすめのピドキサールっていうのです。初めて聞いた。あ、でもこれビタミン B6 なんですよ。ビタミン B6 で皮膚や粘膜の炎症に効果的で、ニキビができた時とか、まあ予防したいなっていう時に結構、まあ、姿勢肌の人とかにおすすめの内服薬になってます。はい、さらに、まあ、お肌のターンオーバーを流したり抗酸化作用もあるのでアンチエイジング効果とかもね期待できます。なるほど。はい、最後アンチエイジングに効果的なやつ、ユベラ。ユベラ飲んでます。お、ユベラも最近飲んでる方多いんですよね。ですか。え、そう、ね、ユベラ、これビタミン E なんですけど、うん、ビタミン、なんか強力な抗酸化作用があるから若返りのビタミンっていう風に一番いいっていう風に言われてる。やだ、欲しい、欲しい、ユベラ、怖い、もうやだもん。でもなんか私怖いね、な、やだもん、怖い。私の口ちっちゃい。めっちゃ途中からめっちゃ乙女になってます。やだねー、やだねー、マジこれ。なんか知り合いで50歳ぐらいの方がいて、その方が本当に綺麗だし、なんか若いなと思ってて、その一番おすすめしてたのがやっぱりユベラだったんで、私なんか今までそんなに有名じゃないかなと思って知らなかったんですけど、それからこれは追加されましたよ、ビタミン剤を。あ、まあ、もらうんですけど、毎月、はい、ユベラも飲んでください。欲しい、なぁ、みんな、みんな若く。そうなんだ、やっぱみんなやってんだな。やりますね。でもう一個アンチエイジングにおすすめのグルタチオンですね。はい、これ、3つのアミノ酸が入ってます。初見ですね。8月ちょっと出た時に、その飲む白玉点滴ってこれ言われてるんですけど、白玉点滴の話をちょっとしたんですよ。まあ美白効果だったり、はい、アンチエイジング効果あるよって、うんうん、それがまあなんだろう、2週間に1回とかね点滴するの難しいよっていう方は、もうこのグルタチオンも毎日飲むのが一番いいんじゃないかなって思います。これでも今も聞いただけで何種類あった？これ全部今飲むのか、1、2、3、6種類。はい、毎日これを、毎日朝晩6粒、はい、のはおすすめですね。本当美白効果も期待できるし、複合的なアンチエイジング効果も あるのでグルタチオンですね。そうなんだね。じゃあ
おすすめの。じゃあ僕がちょっと10代ぐらいになったら多分これを飲み始めたと思ってだんだん若返ってきて20代ベンジャミンバトンみたいなのだんだんはベンジャミンって呼んでる。ベンジャミン僕のこと証明してもらおうって。はい、ちょっといいねです。まあ参考になりますね。本当ですか。アンチエイジングのもう育毛スプレーしかやってないんで。ああ男はそっち気になりますよね。そうですか。まあ、まず何よりも髪の毛っていう意識があったね。でもお肌もやっぱそう、男はまずそっかも。そうなんだ、うん、髪の毛気になる。へ、女性はだ、ね、気にならないけどね。男は僕サラブレッドとして生まれてしまったんですよ。あの父親がハゲ であの母方も両方祖父ハゲなんですよ。もう恐怖しかないんですよ本当に。大丈夫です。でも全然今は大丈夫です。全然今は今はそう今はなっちゃうから若いです。いやいやいや、ね、怖いですよ本当に。はい、もうそんな中あと1分ですけども、はい、はい、私はい、あの子は終わり。ありがとうございます。ちょっとみんなで若返りましょうね。はい、さあ、お二人いかがでしたでしょうか。楽しかった。また合コンお願いします。ぜひとも、ぜひとも呼んでください。はい、はい、お二人ですね、はい、サックス奏者の中園亜美さんと、はい、お笑い芸人のバイ・タカヒロさんでした。どうもありがとうございます。さあ、ちょっと止めさ、はい、最後じゃあじゃんけんを、はい、はい、それではいきましょう。最初はグー、じゃんけんポン。今週はチョキでした。それではまた来週です皆さん、はい、さよなら。